昨日無事1回目の種まき終わりました。ちょっと走りを間違えたけど、まあいいやろ、リカバリーできたやろ。はい。バッテリーはビンビンじゃないぜ。弱いなこいつ。令和1年うるっつってかかっとしいな。気合と根性、この昭和のフォークリフトやからね。解放産業が狙っとるよ。俺東南アジアやったらボートに何でも使ってる。トゥクトゥク違うか。あれは名機やよ。名機やけどバッテリーはビンビンじゃないぜやからね。はい、昨日無事負けましたということで、実はもう最近もうすごい箱数は減ったんだけど、この形をキープしてます。減ったからしてここ積まずにやめてカックンとかやると、この空気の蒸気の流れがなんか違ってくるのがムラになっちゃうんですよね。ですから一応空箱はつけてこの形をキープしています。多かろうが少なかろうが。でこれがいわゆる育苗機ってやつか。まあ育苗ヒーターですけどね。これをちょっとずつ上げていってます。いきなり上げると焼けてしまうのでね、徐々に上げていっています。これがいる。やってる。さあ SL41 と一緒にやります。イエーイ。
あれ、除雪スコップ行方不明。どこ行った？流れてった？どこまで？嘘。あそこにいる。マジか。やばい。やばすぎる。頼むぞ、こんなとこで。よいしょ。よいしょ。綺麗になったけど。参った。よいしょ。飛んだボスや。よいしょ。風で飛ばんように置いとくしかないな、これ。こうか？こうですか？こうでしょう。はい。さあ、SL41 も頑張ってるんで、私ももう一枚押します。
はい、お昼の心だ。あとここ2枚やったらちょっと戻るかな。からしゃぶしゃぶやって明日の災害に備えます。SL 自治もうちょっと頑張るみたい。私はもう飯に帰りますけど、おー、桜満開だ。ここは藤平小池猫。はい、午後の荒越しです。2枚だけ済まします。
置いてけと。さあ戻りますかね。はい、今日のはこちら終了です。種もみしゃぶしゃぶします。でこれを菜芽水槽に移して2回目の種まきに備えます。よっしゃ、しゃぶるぞ。この前寒かった、本当に。今日朝のしゃぶしゃぶはきつい。しゃぶしゃぶしゃぶと。だけだ33。今日分けるから。はい、これでバッチリね、2回目の種まきの準備はできつつあります。あとは菜芽をバッチリ止めれば OK です。イエーイ。